カチゴイの森は、広島県広島市中区元町の広島市中央、公園内、旧広島市民球場跡の一角にある、広島東洋カープの優勝を記念するスペース。カチゴイの森1975年の広島のリーグ初優勝を記念して、同年11月に記念碑が混流された。この記念碑にはそれ以降、リーグ優勝年が追加で刻まれている。 日本選手権シリーズ優勝については別に記念碑が設けられている。このほか連続試合出場記録を樹立した、絹笠義雄を称えるモニュメントも設置されている。広島市民球場が、マズダズーム、ズームスタジアム広島に移転する際、記念碑の存続について議論が起き、最終的には市民の要望により、現地に残ることが決まった。 2018年の9度目のリーグ優勝により、既存の記念碑に戦績を刻むスペースがなくなったため、新たな記念碑を旧市民球場跡地南側の緑地帯に増設した。広島市政と市民1975年12月1日、AB 中国新聞2008年9月10日、勝ち越の森現地保存へ産経新聞2018年10月4日、 中国新聞2018年11月15日恋、5級新書を刻む記念碑広島市設置、広島地歴を多くカープの歩み113ページ。ありがとうございます。